私自身堺市でスクールカウンセラーをさせていただいて14年になるんですけれども、まあ、堺市のみならず全国にわたっていじめの問題は深刻化していると思うんです。どう深刻化しているかということはですね、まず大きくはいじめる側、それからいじめられる側の間にやはり非常に大きな温度差がある。いじめる側としては遊びのつもりであることが、いじめられる側はですね、非常に深刻に、心に傷を負ってしまうということが起こっているわけですよね。で、そのことはお互いの人間関係の中でのコミュニケーションの不全感ということがですね、根底にはあるのかと思われます。ですから今までの従来のようないじめで、いじめられる側といじめる側が特定の人間であるということが言えなくなってきています。いじめてる側が次の日にはいじめられる側に回されてしまうということも、現実で起こっているのかなと思います。いじめをはじめ虐待、体罰、不登校、学校内暴力など子どもを取り巻く環境は複雑です。特にいじめの問題はどの子にもどの学校にも起こりうる重大な人権侵害であり、社会全体で取り組むべき深刻な問題だと捉えられています。今回はいじめを許さない学校を目指した市の取り組みを紹介しながら、いじめの問題について皆さんと共に考えていきます。いじめについて考えるには、子どもたちを取り巻く環境を知ることが大切です。今、学校や子どもたちの周りではどんなことが起きているのでしょうか。平成24年度堺市問題行動調査によると、減少傾向にあったいじめ認知件数が平成24年度に上昇しています。これは教育相談体制の確立など早期発見の取り組みを進めた結果だと考えられますが、同時にいじめが依然として存在していることも表しています。こうした現状を踏まえ、いじめの未然防止やいじめの早期発見、早期解決に向けて市が行っている取り組みを紹介します。まずはいじめの未然防止です。今日はこちらの小学校でキャップといういじめ暴力防止プログラムが実施されます。キャップとは Child Assault Prevention、 子どもへの暴力防止の略で、子ども自身がさまざまな暴力から自分を守る力を持っていることに気づき、その力を発揮できるようにサポートすることを目的としたプログラムです。日常の中にあるさまざまな問題と向き合い、子どもの人権の啓発に取り組んでいる NPO 法人エンパワーメント堺が堺市教育委員会からの依頼を受けて、現在私立幼稚園、小中学校、支援学校、適応指導教室のうち166学級でこのプログラムを実施しています。キャッププログラムでは、日常生活や学校生活で起こりうる暴力やいじめの場面に対して、子どもたちが相手を傷つけることなく自分自身や友達を守るために、具体的にどのように対応するべきか、お話や劇を通して学んでいきます。今回は友達からお金を要求されたときに断る方法について劇をしながら考えてみました。はい、終わりました。ありがとうございます。困った時、どうしていいか分からへん時、辛くなった時、ね、悲しい気持ちになった時は、ね、自分の気持ちを誰かに話して、相談していいんや、力になってもらっていいんやっていうことを覚えておいてください。このキャッププログラムはどういった目的で行われているんでしょうか。子どもたちを被害者にも加害者にも、そして傍観者にもさせたくない、そういう思いで私たちはこのキャッププログラムを届けさせてもらっています。キャップでは子どもたちは安心、自信、自由の大切な権利を持った大切な存在なんだと伝えています。で、その
大切な3つの権利が奪われそうになったら、自分やそして大切な友達を守るために何ができるのかということを一緒に考えるプログラムとなっています。このキャップを通じて子どもたちにどのようになってほしいとお考えですか？やはり暴力防止のためには、子どもたちが一人一人自分は大切な存在なんだと感じる力がとても大切だと感じています。私たちは子どもたち一人一人、いじめられていい子なんか一人もいないんだというメッセージを届けて、子どもが大切な自分の体と心を守るために何ができるんだと考える力を育んでいってもらいたいと願っています。キャップの他に堺市が実施しているいじめの未然防止の取り組みとして、セーフプログラムがあります。子どもたちが遭遇するさまざまな場面を描いたイラストボードを使って、子どもと教員が対話しながら学習を進めるプログラムで、子ども自身が潜在的な危険を察知し、考え解決する力を伸ばすことを目指しています。この日は教員を対象とした講習が行われました。今回の講習では5人程度のグループに分かれ、模擬授業を行いました。交代で教員役と子ども役になり、子どもたちが自ら気づき意見を言えるよう、楽しく否定しないことに注意しながら、指導する上でどのような工夫ができるかを学びました。また急増するネットいじめから子どもたちを守るため、中学1年生全員を対象にインターネットをする際に必要なモラルやマナーについて、パソコンを使用しながら教えるネットいじめ防止プログラムを実施しています。学校ではいじめの早期発見、早期解決に向けてさまざまな取り組みを行っています。堺市ではすべての中学校、高校と小学校15校に臨床心理士の資格を持つスクールカウンセラーを配置しています。スクールカウンセラーは子どもたちや保護者、教員からのいじめや不登校などの相談に応じ、教員と連携しながら問題の早期発見、早期解決に取り組んでいます。なかなか子どもたちが親や先生方にいじめを受けているという相談をしにくいものです。それは自分がいじめられているということは非常に格好が悪い、弱い子どもだと思われたくないということがあります。まだ親の方にも心配をかけたくないということがあると思います。ただいろんなサインが出てきます。例えばイライラしがちになるであるとか、あるいは兄弟に対していじめを行うであるとか、あるいは親に対して反抗がきつくなるとか、そういったことも一つのサインになるかと思います。そういった時にではですね、やはり、学校関係者はスクールカウンセラーも含めてちょっとご相談いただけると非常に良いかなと思います。また加害児童生徒がですね、いじめを行ったということが分かった場合ですね、保護者としてはやはりこの子どもたちがなぜいじめを行うようなことになったのか、あるいはその背景は何なのか、いじめた側がどういう心情、心理的背景があるのか、あるいはどういったことがまだ成長発達していないのかということを周りの大人がしっかり見極めながら、それに必要な関わり方をしてやることが重要かなと思っております。また堺市では教育の分野に加え、社会福祉に関する専門知識や技能を持つスクールソーシャルワーカーを活用しています。スクールソーシャルワーカーは子どもたちの置かれた環境に働きかけ、いじめをはじめとして子どもたちが抱える問題の解決に向け支援を行っています。さらに堺市ではこちらのいじめ対応チェックシートを市立の小中学校、高校、支援学校の全教員に配布し、いじめの未然防止、早期発見、早期解決、再発防止に取り組んでいます。このチェックシートからいくつかのチェック項目を挙げてみましょう。理由がはっきりしない遅刻や欠席が続いている。列や班で回された配布プリントが届かない。
人でいることが多い、集団を避けている、食べ残しが多くなっている、他の児童生徒が机椅子に触ろうとしない様子が見られる、些細なことで責められたり責任を追及されたりする、学校では教員がいつでも取り出せる場所にこのシートを保管し、児童生徒が発するサインを見逃さず、わずかな変化に気づけるよう努めています。子どもたちにはいじめなどの相談窓口を記したカードを配布し、悩みを一人で抱えないよう呼びかけています。堺市ではあらゆる教育活動の中で、子どもたちがお互いの人権尊重と命の大切さを学びながら、いじめを許さない集団づくりを推進しています。現在、いじめの早期発見早期解決のためにいじめアンケートを定期的に実施し、全教職員で児童生徒を見守る教育相談体制を充実させるなどの取り組みを進めています。今後は各学校でいじめ問題に対する取り組みが機能しているかを、いじめの対応シートで常にチェックし、いじめ循環相談員を活用するなど、いじめの未然防止に向け環境整備をさらに進めていきます。いじめは人間として絶対に許されるものではありません。皆さんはかけがえのない存在であり、いじめられて良い理由はありません。いじめを絶対に許してはいけません。皆さんには人を思いやる心と、困難に負けず乗り越えようとする気持ちを大切にしてほしいです。でも苦しい状況に置かれることがあれば、学校の先生、お家の人、スクールカウンセラーなど信頼できる周りの大人に安心して相談してください。あなたは一人ではありません。必ずいじめは解決できます。今こうしている間にもいじめは起きているかもしれません。皆さんの身近な誰かが心を痛めているかもしれません。私たち一人一人が子どもたちのことを見守り、子どもたち自身もいじめをしない、いじめを許さない心を身につけてほしいと思います。